ったっけ、何ラジオで言うたかな、何がいいの、あのメビウスタバコ、メビウスちょうだい、うん、10ミリボックスのおばはん、何それ何それの話してないかな、知らん知らん、してたらごめんなリスナーさん、うん、あのバイト先に朝方来る客がおんのよ、うん、コンビニで、うん、でそのおばはんが、うん、おばはんないけどおばはんがいつもタバコを買うんやな、うん、タバコって買うんや、うん、でタバコを買うときに、うん、メビウスちょうだい10ミリボックスって言うんやな、レレレのおばちゃんめっちゃめっちゃゴロええやん、レレレのおばちゃんやろ、レレレのおばちゃんじゃないやけどもうめっちゃゴロええやん、いや、まあ、語呂は良くないけどな。もしてるけど。毎回言うてくんね。メビウスちょうだい10ミリボックスを言うて。おばちゃんって言うの？え？メビウスちょうだい10ミリボックスのおばちゃんって言うの？いや、自分のことそう言わんよ。で、言うんよ、はあ。で、ある日言わんくなって。ほう、なんて言うん？いや、タバコ買わんくなって。ほう、はあ。あ、もう、なんも、タバコ買わんくなった。タバコ買わんくなった。他のも買うんや。他のもは、僕はいつも買わんやけど、うん、最後タバコを買っていくんやけど。うんうん、でタバコ買うくなって、どうしたんや、聞かれへんくなったなみたいな、うん、あのあのゴロの絵、うん、メビウスちょうだい10ミリボックスが、うん、で一緒に働いてる悪魔西村も、うん、ご存知と、うん、なんか悲しいな言ってて、うん、で悪魔くんが、うん、あまりにもタバコ買わんからおばちゃんが言うたんよ、おばちゃんどうしたの、いやどうしたのじゃ、今日タバコいいっすかみたいな、ああいつかタバコがあってうん、なのタバコはちょっともうあのカートンで買うことにしてんね、ああなるほどね、うん、まとめ買いすんねや、うん、うん、だからまあまたなくなったら言うわ言うて、うん、でまあそっからなランダムなってん、たまに言うようになってん、メビウスちょうだい10ミリボックスのおばちゃんっておばちゃんは言わんよ、たまにその買うようになってん、今日聞けたみたいな、うん、ラッキーラッキーって、うん、であのなっててんけど、あの最初に悪魔くんがタバコいいっすかみたいな言うたことが原因やと思うんやけど、うん、この子らもうあのタバコの私のタバコの銘柄を覚えてると判断して、うん、あのメビウスしか言わんくなった、あなるほどな、うん、でうわメビウスしか言わん言うて、うん、じゃあどうしたんや俺らは、あれ聞きたい、ね、あれを聞くには、うん、あの間違えよう言うて、あはいはいメビウスの軽いの渡す、違うタバコを出して間違えて、うんうん、ほんならちゃちゃちゃってなって、メビウスの10ミリボックスって何の、うんうん、ほんで間違えて、ほんならおばちゃんが、うん、いやちゃうちゃうちゃうと、うん、メビウス8ミリとか出してんけど、うん、ちゃうってなって、うん、で10ミリ10ミリみたいになって、うん、でまあ次の日来て、うん、まだタバコ買ったんや、うん、その時にメビウスちょうだいボックス10ミリに変わってたっていう、すっきりした、すっきりした、もうすっきりした、聞かれへんで、いや今日もね、すっきりした、もう最近あれやもん、なんやねん、メビウス10ミリしか言えへんし、うん、もう二度と聞かれへん、あれは悲しい話やな、うん、退屈な話が聞いたわって、悲しい話だ、毎日退屈や、悲しいな、うん、悲しない悲しいよ、退屈や、俺は悲しいよ、若い20代 の, その肉体を持て余してるっていうのが俺は悲しいね、すごくもっとその有意義にその肉体を使っていくべきやと思うよ、20代の貴重なお前今20代と有意義と肉体の3文字だけで文章作ってた、まだまだいけるよ、まだ回せるよ、まだ俺30代の俺からっていう最後の刀出してないから、刀な